どうもこんばんは、平井博明です。今回はですね、ダフリに悩んでる方、結構ダフリの動画撮ってるんですけど、新たな方法としてお試しいただければと思う動画を作っていきたいと思います。ダフリってやっぱ結構多いんですよ、見ててレッスンしてても。なんでダフリ防止みたいな内容を撮っていければと思います。平井博明のワンナップゴルフ。ダフリって距離がやっぱ出ないですよね。でそれがダフリが怖くなると今度引けてヘッドスピードが減速したりとか飛距離がロスしちゃうので、しっかりとボールに対して力をぶつけられるようにダフらなくなってくるとできるんで、それをお試しいただければと思います。まず最初にお試しいただきたいことっていうのは、いつものアドレスを取っていただきます。これはウッドでもアイアンでもいいんですけど、ダフるクラブでやってください。でこの今前傾角度ありますよね。この前傾角度は変えないで膝を深くします。で深くすると手元が下がるんで、その分ちょっと遠く立ってあげてください。でちょっと膝をいつもより深く曲げましたって言ったら、この膝の高さを変えないで、あとは全部普通だから、こうやってちゃんとフィニッシュ取るんですけど、いつもより膝が曲がったフィニッシュ。ちょっと打ってみますか。意外にトップしましたね。そう、これって膝が伸びてるとこうなるんですよ。こうだからダフりやすい、あとクラブが寝やすい、体が起きると。でもこうやって深くこうやって取ってるとクラブを振ろうとするんですよ、ヘッドを。こうやってやろうとしないんですよ、深いと。だからいつもより前傾はそのまんまで、前傾角度は膝の深さだけちょっと深く曲げて、こういうフィニッシュを取ってあげるとダフりづらいんですよね。まあそういう体の仕組みなんだろうと思うんですけどね。とりあえず根拠はどうでもよくやってみてください。本当変わると思います。とにかくそのいつもより膝の曲げ感を強くして振ってあげる。こういういつも僕はこれぐらいなんですけど、これ9番やんです。それをこれぐらいにします。結構低く感じるんですよね。もう本当に地面と平行でクラブ振ってるんじゃないかぐらい深く感じるんですけど、それぐらいでいいです。あとはそんなこと言ってもアドレスで膝の高さを変えるとか何かいじりたくないっていう方もいらっしゃいます。そういう場合はとにかくいつもの膝の曲げ感でいいんで、膝の高さを変えないでねじるのはいいんですよ。ただ引いたりとかこっち出たり、それの入れ替えっていうのをなるべくしないで、膝の高さ変えないで静かに振ってあげるんですよ。そうするとダフらなくなります。とにかくスイング中に反動を強く使うとダフります。こうやって上げたりとかこうやって打ったりとかすると、それが反動が上下動につながるのでダフるんですけど、そうするとダフるって分かったら引いたりとか、タイミングが合わなくてインパクトの時伸びちゃったと思ったら腕が伸びすぎてダフったりとか、右肩が下がったりとかってするんで、そうするとダフリって多くなっちゃうんですよね。上下動をさせない、回転はいくらしてもいいですよ。なんでその辺をしっかりと意識をして、上下動させないように静かに振ってあげる。音を立てないように振ることですよね、イメージとしては。それはドリルでいいですよ。で実際自分が自分のスピードで打つ練習になった時にそれが意識して取り入れていただいて、ドリルとあまり差がないようにしてあげることが大事になる。そういう意識を持って練習してください。寝る原因っていうのは自分自身が下がるか、クラブがこうやって寝て垂れるかのどちらかがほとんどなんですよ。なんでその2つのどっちかが起こってるんで、それをさせないように意識をするっていうのは、膝を深く曲げて上下動させないように打ってあげることなんですよね。膝曲げたのにダフんないのね、低くなってるはずなんですね。そうそうそう、意外とねこうやって伸びてこうやって構えた方がダフるんでね、へえ。そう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 、意外とイメージ逆よね。ゴルフって ね意外と逆なことが多い。あ、そう、うん、反応がトップはトップ、うん、逆にトップはトップボール、うん、あ、トップボールっていうのも
一緒だから、トップボールっていうのはその反動が合ってないのね、こうやって打ってる、はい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 、全部が伸びて、うん、こういう姿勢になる、うんうんうん、トップって、うんうん、だからこうやってなんだよね、はいはいはい、そう、あとは左のリードが強すぎる、うん、要はヘッドが前に出ないことが原因でトップって起こる、あとはねもう単純に手が前出る、こうやって、はいはいはい、グリップか、グリップが前に出る、こうやってこうやってトップしちゃう、うん、だからトップが出る人って軌道がそもそもボールをセンターにこうやってこう描けてない人が多いよね、大体こうなってる、あーなるほど、こうやって、あーそうか、うん、そうかそうかそうか、あと速い、まあ速いはダフリもあるんだけど、まあ速い、あとはもう軸が右に倒れてる、あとね、もう一番のは引く、うん、だから引く人はフックグリップにしてください、引かなくなります、引いたらダフれない、引いたらダフれない、トップ でもとある言ってたね、誰だっけ、 YouTube だっけ、なんだっけ、 YouTube よ、 YouTube でダフらないために引けっつってたんだっけ、これはカットだよ、うん、そう、ダフらないためには肘を伸ばさないっつってた、うん、そうだよね、そうなんだけど、それダフらないだけだよね、そうダフらないだけ、あの違う、ナイスショットを打ちながらダフらないようにしなきゃいけないから、うん、ダフらないだけになっちゃダメなんだよね、それは伸ばさなきゃ届かないんだから、届かないんだからダフれない、ない、うん、それは違うよなんか違うな、でも俺は多いと思う、そうやって教える勝地先生多いと思う、粘点差とかそういうものもそうなんだけど、うん、とにかく膝を、これも YouTube であるんだけど、あの体バックスイング体回すのに膝を伸ばしてとか使えとか言うんだよね、うん、そうすると右膝と右腰引けて、うん、それと同じ量上体が回ってるから、うん、粘点差なんてこれできてないじゃん、差はできないよね、そうこれ一緒じゃない、うん、そうだけど普通さ、こうやってやってさ、こうやってやってさ、上体と下半身が変わらないでさ、うん、足この向きにしたらさ、うん、もっとこう向くわけじゃん、うん、 そうだね、それができないんだよね、こうやってやって足だけしたら腰一緒でこうやって止めたらさ、こうやって戻れちゃうわけよ、まっすぐに、うんうんうん、ただもう差がないよね、ない、だからそういうことが足を使って体回せって言うから、そういう方が増えちゃうっていうことを分かってくださいってこと、ああそっか、差作るんだったら足は使わないで体回せって話だ、そうですねそうですよね、 そうだよね、どう考えたって止めとかないと差ができないんだもんね、そうですよね、そういうのが多いですよ、うん、なんかこうやってさ、こうやってやればいいじゃない、うん、そうだね、うん、でそれ今こうやって膝使ってこうやって伸ばして入れ替えをしろって言うから全然差ができないから、それやったって止まないの、そうだね、差はできてないね、そう一緒に向いてるんだから、そう多いから、めっちゃくちゃ多いからそれでうまくいってなかったらどうかなって思った方がいいですよ、本当に、あとはそれと同じ話でちょっとだけ膝をね内側にこうやって向けた方がいい、こうやって、うん、そうするとロックかかりますから、飛びますよ、とにかく下半身を使え使えって言われて悪い使い方をして動きすぎてる方がやっぱ多いです、それで上の動きを邪魔されてナイスショットが打ててない方がほとんどなんですよ、だからその辺はもうちょっと理解してください、それでも当たんなくてもいいっていう方は気にしないでください、なんであの、まあ、今回ダフリのことについて動画を撮っていきましたけども、まあ、参考までに練習で やってみてください、今言った中のどれか、そもそも膝を曲げるのか、膝の高さを変えないのか、膝をこうやって内側にちょっと絞る、この3つを試していただければ多分どれかハマると思うんですよ、ダフらなくなると思うんで、まあ、ちょっと練習場でどれが一番やりやすいかなっていうふうに決めるポイントっていうのは、コース行った時にどれができそうかなっていう判断でいいと思うんですよね、練習場だけできても全く意味がないので、コースでどれか意識してパッとできそうかなっていう判断をしていただければと思います、はい、ではダフらない動画は以上になります、最後までご視聴ありがとうございました。ワンラップゴルフではオンラインサロンをやっておりますが、絶対入らないでください。